ぞ。落ちこぼれ、落ちこぼれ、和菓子の名につけたいような優しさ、落ちこぼれ。今は自重や出来損ないのに、落ちこぼれないためのバカバカしくも切ない修行、落ちこぼれにこそ魅力も不具合も香るのに、落ちこぼれの身いっぱい抱擁できるのが豊かな大地、それならお前が落ちこぼれろ。はい、女としてはとっくに落ちこぼれ、落ちこぼれずに馬毛になってむざむざ食われてなるものか。落ちこぼれ、結果でなく落ちこぼれ、華々しい石であれ、うん、素敵素敵どうぞ。聞く力、人の心の個性、その新鮮に立ち止まり耳すます、ということがない。風の音に驚いたり、鳥の声にほうけたり、一人耳そば立てる、そんな仕草からも遠ざかるばかり。小鳥の会話が分かったせいで、古い木々の難儀を救い、綺麗な娘の病気まで治した民は、聞き耳ずきんを持っていたうからやか、そのすれば我がことのみに目が夢中、舌ばかり炎赤くくるくると空転し、どういいくるめようか、どう圧倒してやろうか、だがどうして言葉足りえよ、他の者をじっと受け止める力がなければ。